はい。では、お二人が参加されましたので、早速始めたいと思います。はい。岩沢様、毎回、ご参加ありがとうございます。今日も頑張って、やりたいと思います。では、今日は、公開ライブの3回目ということで、平面図とはということで、ご説明したいと思います。今日の内容は、平面図の意味と勉強の進め方ということで、平面図作図のルール、照明等の記号表示、そして早書き法という、3つの内容について説明したいと思います。はい。では、早速、ところで岩沢さんは、今回受験は何回目でしょうか。ちょっとお聞かせ願えればありがたいのですが、どんな感じですか。まあまあ、ということで、平面図とはということで、ここに書いておきましたが、平面図というものは各階の床から一定の高さ、1メートルですね、の高さの水平断面を図面化したものということです。ここにちょっと、上から見たような絵がありますが、床面から1メートルのとこで、部屋全体を、切断して上から見た絵ということになります。で、後からまたちょっと説明しますが、家具の、寸法ですね。例えば、テーブルですね。テーブルはだいたい700ということなので、テーブルの場合は上から見た絵ということでだいたい真四角になります。ところがこれですね、テーブルはこんな感じになりますね。高さが700ということなので、でただし1メーター以上の家具ということで、2400の収納家具みたいなものですね、ということなので、1メートルの高さで、切断しますよと。で上から見た絵ということになりますので、ここにありますように断面図の表現になります。ということで、ここを切りますと、ここの縦板、ここの縦板、ここの縦板ということで4つの断面ですねが見えてくると。そして後ろの背板ですね。ということで、1メーター以上の家具はこういう断面図表現になりますよということです。はい。ちょっと、はい。ちょっと遅れて、岩沢さん4回目ということで、はい。今年こそ頑張りましょうねということです。はい。で、まずこれをしっかり理解して、いただきたいと思います。これを理解していない方は結構おられます。で、例によって、これが、去年の、インテリア産業協会のホームページに載っております、平面図ですね、の回答例ということです。で、例えば、これが平面図なのですが、ここですね、ここに、オープン棚がありますよと。で高さが1200ということなのですが、で、断面図表現にはこれはなってませんよね。
で、この辺はちょっと1200というのは微妙な高さということで、まあ断面図にしてもいいですし、このように上から見たいような絵にしてもいいということになります。で、その他の家具も流し台は850ですね。それからテーブルは700ということで、断面図表現になるものはこの段階ではないということになります。で、ところがこちらですね、間仕切り家具ですね。これは、2400なので、ここに収納家具の正面図がありますが、2400ということになりますので、ここですね、床から1メーターの位置で切った表現に、しなければならないということですね。ということになりますので、キッチン側はこちらですね、このようになりますね。この絵では、この辺で切るということになりますよね。ということになりますので、断面図表現で、背板、縦板が2箇所にあるということなので、この、平面図がこちらとこちらですね。で、途中は何もないということなので、何も表現されないということになります。ところが、こちらの寝室側ですね。寝室側では、引き出しがあってオープンの棚があるということになりますので、で、ちょっと300の300の900ですね。だいたいこの辺で切るということになりますね。この辺で切った断面を表現しなければならないということになります。ということになるので、こちらの断面、平面図では、ここの、クローゼットの縦板、それから、ここの、間仕切りですね、奥の、が2つ、で、クローゼットの縦板。ということで、このような、表現になると。いうことになります。岩沢さん、この辺の、知識というか、はご存知でした？初めてですか？聞かれたのは。で、これをなかなかご存知ない方というか、が多いということになります。これが平面図の、表現の大原則ですね。はい。はい。ご存知ということでよかったです。ところが、次の、これが、まあ前回もお見せしましたが、これが、ホームページに載っている、回答例の2番目ですね。で、この方、この、図面では、先ほどと同じこの、マジックランカムですね。この表現が、ということなので、これは、途中に一切、仕切りがないので、ここには現れてこないということですね。で、こことここが、クローゼットの棚板、縦板の、ものが見えてくるということですね。はい。で、こちらのオープン棚も高さが1200なので、この方も、まあ、上から見たいでいいのかなと思います。ということで、この辺がまず、第一ポイントかと思います。はい。で、
ですね、続きまして、ラフトレの買い取れということなんですが、ラフトレの場合も、こういうふうに、高さが1メートルの方で切ったということなんですが、キッチン側も寝室側も、途中にクローゼット以外にはないということなので、こういう表現になりますよということになります。はい、これがまず、第1番目のポイントです。で、ちょっと戻りますが、前回もちょっとお話ししましたが、まず、平面図に登場する家具ですね。家具をきっちり、書けるようにしておく必要があるということですね。それで、家具の、リストを作りなさいというのをお話ししましたが、よく登場するのはこれですね。ベッドのセットですね。ベッドと、ナイトテーブルとベッド、このセットでまず覚えるということですね。で、通常ベッドは幅1メートルの、長さ2メートル、そして、ナイトテーブルの500というようなこの、3つの家具で、覚えるということですね。一個一個覚えるんじゃなくてセットで覚えるということが一つのポイントです。それからよく登場するのはダイニングテーブルですね。これは6人掛けは今回要求されましたよということで、いろんなバリエーションがありますが、6人掛けでも、誕生日席というのはこちらに置く場合もあります。その、試験の要求、条件によっていろいろ対応できるようにまずしておく必要があるということで、ダイニング家具セットですね。これを素早くかけるようにまず練習するということ。これが2つ目ですね。で、その他によく登場するのはソファーですね。今回はシアターということなので、対面みたいなものはないんですが、こういうふうに、ダイニング、応接セットみたいな形のものも、書けるようにしておく必要があるということで、平面図に登場するのは、ベッドですね。それからダイニングテーブル、それから、応接セットということと、あとキッチンですね。キッチンあたりもちゃんと書けるようにしておく必要があるということです。それ以外には、あまり登場しないといいますか。あと、何か収納家具が出てきても、こういうふうに上から見たような四角形だけなので、そう大した作業量にはならないということです。あとからちょっと早書き法について説明しますが、とにかく、ここのダイニングセット、をいかに早く手早く書けるようにするかというのが平面図の一つのポイントです。で、まず家具はそんな感じなんですが、その他に平面図に登場するのは、ウィンドウトリートメントですね。ここですね。で、大体カーテンの W というのが相場ということで、こういうふうに、一点破線で二重線で書く表現もあります。ラクトレの場合は、こういうふうに波、これで表現をすることにしております。で、必ず、言葉でカーテンダブルという、言葉が、を必ず書くということですね。で、ウィンドウトリートメントの表示記号は、しっかりしたルールがインテリアコーディネーターの試験ではないということなので、これでもいいですし、先ほど
登場しました。こういう2点発電でも、大丈夫です。ただし必ずカーテンダブルというようなあの言葉での、表記は注意してください。あとローマンシェードとかも1点差線ですね。で種類を書くというあの表現方法になります。これはラクトレでもそんなような、書き方で、やっております。それからもう一つここに、冊子が引き違い冊子がありますが、50分の1のサイズではこういうふうに厚みを表現してください。必ずですね。こちらの方はちょっと線一本線で表現されてますが、基本的には必ず厚みを表現するというのは、50分の1のレベルでは厚みを表現しなければならないということですね。それともう一つの平面図の要素では表現するのは照明ですね。照明を、表現しなければならないということです。照明に関しましては天井にあるものは破線で書きなさいというのが、例年の指示です。で、PL がペンダントライトですね。で、DL がダウンライトということですね。で、その他にフロアスタンドライトとか、これがナイトスタンドとかいうものですね。で、照明の、まあ、設置場所なんですが、ダイニングテーブルの上、こういうテーブルの上ですね。それから、ですね、ダウンライトに関しましては、基本は、ここの導線の真ん中あたりに、まあ、1メーターピッチぐらいで置いとけばいいのかなということになります。導線の真ん中ですね、ライン。こういうふうにですね。で、こちらの方に、要求ではアートパネル、を設置しなさいという要求がありますので、ここの方はユニバーサルダウンライトですね、アートパネルに照明が当たるようにユニバーサルと角度が変えれるものを、設置するしておられますよということですね。この方はスポットライトかな。まあ厳密な照度計算もする必要はないので、だいたいこの導線の通路の真ん中に、ダウンライトを並べるというのが、相場です。で、ただし、これは一応、この導線幅の真ん中ぐらいにあるんですが、こういうふうにクローゼットとか何か収納物を照らしたいということは、いう場合には、クローゼット側にダウンライトを近づけるということも、場合によっては必要かなと思います。それで絶対行ってはいけないのは、このベッドですね。ベッドの上にはダウンライトは絶対置かないということですね。これをやると、かなりの限定になるというふうに思います。それとですね、まあ、このカッターの照明はちょっとダウンライトが多すぎるということなので、寝室なので、そんなに光がいらないということなので、このカッターみたいな感じですね、こちらの通路とこの辺に置いて、あとナイトスタンドを置くというようなくらいの、ちょっと暗めぐらいがいいのかなと思います。あと、ですね、平面図で要求されるのは、家具の配置と照明と、グリーンは必
必ずよく要求されますので、邪魔にならない、この辺の隅に置いとくというのが相場ですね。と、ウィンドウトリートメント。と、この3つですかね。メンズで、買う必要がある。それとですね、平面図の着彩に関しましては、最近着彩の面積が非常に少なくなってます。昔は全部当然着彩をするというのが相場だったんですが、最近は、去年あたりはここの寝室だけですね、着彩の。ということで面積は少なくなっておりますが、要求はちょっとレベルアップしてるということで、質感を、表現できるようなものにしなさいということで、前回もちょっとお話ししましたが、ちょっと着彩のこの表現レベルは上げる必要があるというふうに、ここに影が、光がこちらから来るということを仮定して、床とかこういうふうにね、影をつけたり、ベッドのこの辺をハイライトといいますか、ちょっと消しゴムで消してね、変化をつけるというような、テクニックが要求されてきてますよということですね。で、平面図に関しましては、前もお話したかどうか覚えてませんが、皆さん、過去問写図はされますよと。で、まずは1回目、挫折されますよと。これを写すだけで1時間、2時間、3時間かかってしまうという方もおられます。それは当然ですね。で、平面図に関しては何を練習するかというと、後からもちょっと説明しますが、例えばベッドのこのセットですね。これを5分くらいで手早く描くという練習が必要です。4回、5回とですね。それから、この、ダイニングテーブルですね。これも素早く5分ぐらいで描けるように練習すると。ちょっとここは応接セットじゃないんですが、応接セットのこの3つですね。3つは何回も繰り返して、素早く描けるように。後からその、描き方の早書きについてのお話はしますが、そういうことで個別の家具をとにかく早く描けるように、練習するということですね。これが平面図を早く描く当然コツです。単に1回ぐらいシャドウして、時間が結構かかるよという形で、挫折と言いますか、気持ちが悩む方もおられますが、とにかく初めて描くのに時間がかかるのは当然ということですね。だけど、書く手順とかですね、寸法とか全部頭に入れれば早く書けます。それを徹底的に練習してください。もう大体、口を酸っぱくして言いますが、ベッドセットとダイニングテーブルと、応接セット。この3つだけですね。これは必ず出ますので、はい、しっかり練習してください。あとですね、もう一つ平面図で重要な要素ですね。結局、コーディネーターの試験では、要求された家具の配置を要求通りするのですが、ここにちょっと赤字で書いてありますが、動線幅ですね。ここがポイントになります。動線幅というのは人が歩く幅ですね。動く、日常生活で動き回るその空間といいますか。例えばここにありますようにキッチンですね。キッチンの場合は1メートルぐらい必要ですよね。これが800ぐらいだとちょっときついですよね。で、これが一つの、寸法です。それから、メイン動線ですね。人がよく歩くようなところは800は絶対確保してくださいよということですね。
人の体の幅は600です。基本。それにプラス200ということで、余裕幅ということで、800を開けて、そこに看護を配置する。こちらも結構メイン動線になりますので、800は欲しいですね。で、去年の試験では、割とこの面積が広いので、あんまり皆さん悩まれると、例えばここの食卓を横置きにする、これは横に置いてありますが、こちらの方は縦置きですねに してもあんまり矛盾といいますか、動線が狭くならないということで、そういう点では割と簡単な課題といいますか、ダイニングの面積が大きいので、そんなに問題にはならないんですが、まあ時と場合によってはこの辺が逆に置くと命取りになったりしますよということですね。で、2つ目の要素、この動線幅についてきっちり理解するとということですね。早く看護会適切な位置に動線幅を確保して早く書くということですね。これがポイントになります。で、ちなみに今お見せしているこれの説明図は、落書き表の過去問題集ですね。2024年のバージョンのところから引っ張ってきましたが、このように、要求事項って、これは問題文に書かれている要求事項を、A 面図に散りばめまして、解説したものです。ということで、結構コーディネーターの試験はここにありますように、細かく指示されます。西側の壁面には冷蔵庫とレンジを置けとか、で、寸法がいくつとかですね。ですから、結構ね、これをこの通り書けばいいのですが、結構要求は細かすぎるという面もあります。で、ここにもありますが、6人掛けの食卓で、ダブリが1800で、奥行きが900と。で、背もたれ付きの椅子600と。この背もたれが一つの落とし穴ですね。背もたれは、まあ、普通背もたれはあるか。そんな難しくないですね。それから、アートパネルを3枚設置しなさいところですね。それから観葉植物は L と D に1鉢ずつということで、こういうのを見逃さないように、チェックする必要があるということになります。だいたい平面図に関してはこんな感じなんですが、もう一つ、必ずコーディネーターの場合には、まあ場合によりますが、主な家具の寸法を記入しなさいというような指示があるときあります。で、基本は WDH の順番で書いてください。W というのは幅ですね。椅子は450D、奥行き450H、高さ、背もたれの高さですね、800。SH のはシートハイということで、座面の高さですね。まあ、これだけ記入しておけば特に問題ないと思います。で、食卓の場合も W1400で、括弧2100は、ここにエクステンションとかバタフライが要求される場合があります。そういう時の指示ですね。下線で表現するということですね。それから、ソファーとセンターテーブル、いわゆる応接セットですね。ラクトレの場合は、こういう L 字のソファーをおすすめしてます。対面のソファーもよくありますが、
こんな感じで3人掛けで全部で5人掛けですね。これを、必ず掛けるようにということで、お説明しております。はい。それからベッドも必ず、寝室は登場します。ということで、W 幅が1000、L、長さですね。L、ベッドの場合は L ですね。2000で、H、ベッドの高さが400というような感じですね。こういうことで、ベッドの、寸法の記入は、こういうふうに W、L、H とかですね。W、D、H と、この順番で、記入されるのが良いかと思います。これの、基準については、インテリア業界では基準は基本的にはないのですが、インテリア学会の方で一応の基準は決めております。それの表現に、ラクトレでは準じております。ということですね。で、例えば戻りまして、こちらの、場合は WDH ということで、インテリア学会の、基準に準拠して、書かれてますが、こちらの方は、あんまりその辺は、高さ、ベッドの場合は高さだけしか書かれてませんし、食卓は一応、1800、900の700という、数字は高書かれてますが、何が、W がいくつとか、奥行きがいくつとか、高さがいくつとかいう表現は、記入されてないということで、でも、一応これでも合格されてると思うので、まあまあ、これでも一応合格するのかなとは思いますが、こちらの方のように WDH ですね、いう形で書かれた方がいいのかなと思います。はい。で、ちょっとコマーシャルになりますが、今までいろいろご説明しましたが、それではこちらにありますように、平面図落画鏡という鏡台を、販売しております。で、この教材の考え方は、合格する図面の書き方ということで、それに対する落眼表の対応という形で表現してあります。で、合格する図面の書き方は、とにかく書き上げるですね。全部完成させるということを目標にしてください。で、その時に、まず早く書ける家具を選べ。早く書ける家具って何かというと、シンプルですね。背もたれじゃなかった肘掛け、応接セットでいうとこの肘掛けは書かないとかですね。そういうことです。シンプルな単語をまず選定して、それを、何回も練習するということですね。それから、単語寸法を覚える。まあ当たり前と、これを覚えてないと早く書けません。いちいち見ながら書いてると時間かかります。ましてや試験では見るものがありません。で、寸法を覚えるんですが、覚える、体系化した覚え方というものが、この本に書かれてますので、体系化した覚え方で覚えてください。それから、早く書くテクニックを覚えるということですね。後からちょっと動画をお見せしますが、世の中には早く書く、書き方あります。それを、
と1ヶ月半でしっかり覚えてくださいということで、ラプトルにはここにありますように、マル秘テクニックが掲載されています。それから、先ほども言いましたの、何度も練習するですね。当たり前ですが、シンプルな漢を宣伝して体系化した形で寸法を覚えて、マル秘テクニックをマスターして、最後は、練習場で4回、きっちり練習するということです。で、まあ、時間がある方は自分でいろいろやられればいいとは思いますが、時間がない受験生の方は、ラプトレの平面図の参照を、一応コンパクトに、記載されていますので、ぜひお勧めいたしますよと思います。で、平面図落眼表には電子版というものと Amazon のいわゆる書籍ですね、2種類がありますので、まあ、用途に応じてご購入いただければと思います。で、この本の特徴は動画で解説ついてますよということですね。それから魔法の記憶をということで体系化する覚え方が、ありますよと。それから頭で覚えるということなんですが、漢字とか表記記号の一覧ですね。これもついてますよと。それから先ほどから言いましたマル秘テクニックということで、早書きテクニックですね。で、今回は、説明いたしませんが、炎上技法という素晴らしいテクニックがありますよということです。はい。まあ、ついでにこちら、説明してしまいますが、金曜日ですね、10月18日に、ラクトラの二次講座の説明会を、開催いたしますよということです。ぜひ、ご視聴いただければと思います。はい。ちょっと今から動画をお見せいたします。ちょっと画面切り替えますので、ちょっとトラブルかもしれませんが、ちょっと、お待ちくださいということです。一回共有を停止します。ちょっとお待ちくださいね。今動画、はい。今回は文化庁の、アカデミーの発展について説明します。今日スピードアップすることを見て、文化庁をお呼びしますか。ちょっと待ってくださいね。ちょっと待ってくださいね。動画の共有。ちょっと時間がかかってますね。ちょっとお待ちください。
ちょっと画面が表示できないです。よいしょ。あ、やっとつながりそうですね。はい、皆さんお待たせしました。画面共有、動画の画面共有になったかと思います。平面図で、まず皆さんにぜひ覚えていただきたいのは、二分割、三分割という、やり方ですね。これご存知ですか？ちょっとまあご存知の方もおられるかと思いますが、ちょっと動画を見てください。はい。スタート。スタートしない。交わったところが2分の1の線です。そこに分割線を入れます。センターのラインを引きます。開閉記号を書きます。補助線を消します。ということで、両開きドアがあっという間に作図できました。はい、今日の。こういう、図面を2分割する場合は、対角線をバッテンにすると真ん中、が二分割になるということですね。これが二分割ですね。まずこれを覚えてくださいということですね。結論です。バッテン博多弁は便利なのだということです。はい、今回は、三分割音について説明します、こちらに長方形があります。これを三分割してみます。はい、二分割と同じようにまず、バッテンして二分割します。で、小さい長方形を今度は1本だけですね、7本入れます。で、大きい三角形の対角線と交わったところ、これが3分の1です。ここですね。で、反対側も同じようにします。こちらの長方形に斜めに線を入れます。で、交わったところですね。で、そこに線を引くということで、3分割が完成したということです。そこで、補助線を消すと、このように1,2,3ということで3分割が完成しました。はい、今日の結論です。3分割も博多弁なのだということです。はい、今回は6人掛けテーブルを各手順について説明します。3分割して2分割します。はい、こちらが6人掛けのテーブルです。早速書いていきます。はい、まず2分割します。はい、次に3分割します。小さい方で斜めのところですね。はい、3分割。はい、こちらもこちらのとこの斜めに入れて大きい方の交点ですね。はい、これで1、2、3と3分割できました。ここのセンターに椅子を並べます。はい、バッテンしてセンターを求めます。はい、反対側も同様ですね。で、そこに椅子を書いていきます。
はい、まず上ですね。下も同様に書きます。はい、ということで、罫線を消せば、こういうことになります。はい、これで完成です。ちょっと面倒ですが、頑張ってください。今回は円形テーブルの直径の求め方について説明いたします。これも600形の適用事例です。4人用の円形テーブルの直径はということで、これの説明を したいと思います。このように、4人用なので椅子が4つ600間隔で並べましたということです。そこにこういうふうにロープをくりつけると。で、そのロープをくるくるっと丸くすると円形テーブルになるということです。皆さん覚えてますか？円周は直径の 3.14 倍ということなので、テーブルの外周は円周になりますので、それを3で割ってやれば、直径になるということで、800ということになります。ということで、今日の結論は、テーブルの直径は 600×人数割る3なのだということです。それでは、早速、アルプス一万尺というメロディーに乗せて、ちょっとお絵描き歌法で歌ってみましょう。これから500、1000と500、1000と500で出来上がり。皆さん、もう一度歌ってみましょう。それでは、皆さんご一緒に。これから500、1000と500、1000と500で出来上がり。はい、皆さんどうでしたか？動画をご視聴いただきましたが、2分割、3分割、そしてお絵描き歌法ということで、とにかくダイニングテーブルの描き方ですね。あの動画を見て、素早く5分ぐらいで、ダイニングテーブルを描けるように練習してください。ですね、結構ダイニングテーブルと椅子に関して適当に書かれる方が結構おられるかと思います。やっぱり、センター、三分割した真ん中に椅子を置かないと、ちょっと、あまり上手に見えないということなので、結構先ほど動画でもバッテンバッテンって何回もしたり結構面倒なんですが、結局早いです。綺麗に早く描けます。ですからほとんど、ダイニングテーブルは毎回試験に出ます。頑張って覚えて損はないです。これだけを覚えても結構、平面では早く描けるというふうに私は思います。皆さん、どうでしたか？今日はだいたいこんな感じで、終わりたいと思いますが、何かご質問等ありますか？今日は10月16日ということで、明日10月17日が一次試験の最終日ということで、いよいよ、二次試験モードに入ってきますということで、これから、1ヶ月半ぐらいですか、この短い間に、合格レベルまで、頑張るという必要があるということで、これからも毎週水曜日ですね、定期的に、二次試験対策のヒントですねをお知らせしていただきたいと思う、お知らせするつもりですので、ご視聴まだ、よろしくお願いします。質問特にないですか？今日はどうでした？参考になりましたか？はい、とにかくダイニングテーブルの書き方ですね、あれだけは、しっかり覚えていただければと思います。はい、特に内容
でしたら、今日のとこは終わりたいと思います。18日にラクトレの、二次試験講座の、公開ライブを行いますので、ご興味のある方はぜひご視聴いただければと思います。はいはい、コメントありがとうございます。岩沢さん、はい、いろんな知識はお伝えはしますが、最後はやっぱり手を動かさないと身につきませんということで、ひたすら、手を動かして、悩んで、体で覚えてくださいということですね。頭で覚えたつもりでもいざとなると、できないと思います。練習が一番です、何事も。はい、ということで頑張っていただきたいと思います。ありがとうございました。以上で終わりたいと思います。お疲れ様でした。はい。